チャンネルのショーです。今回の動画なんですけど、 LED を使っていろんな箇所を交換していってたんですけど、バックランプが思いのほか見えないっていうことに気づきまして、どうしようかなと思ったんですけど、電球を元に戻しても元々が見えなかったから、今回新たに別のところに LED を取り付けたいと思います。まだ暗いんで、ちょっと明るくなってから作業はしたいと思います。エルカチャンネル、はい、明るくなりました。じゃあやっていきたいと思います。で、今回何をするかと言いますと、下にリフレクターがついてるんですけど、ここを交換しようかと。それで用意したのがこちら、 LED の入ったリフレクター、こちらに変えていきます。これ自体は簡単に取り替えができるんですけど、どうせ配線も中に入れないといけないので、バンパーも外してからしたいと思います。エルカチャンネル、中がですね、もういきなりごちゃごちゃしてます。この辺りを全部外しました。なんでかと言いますと、今回はこれを取り付けるにあたって、この線ですねを途中に割り込ませようかとも思ったんですけど、今回はですね、こんなやつを用意してみました。こちら、ケール電源取り出しというものらしいです。車本体から来ているこの部分にですね、これをこの間にセットします。ちょうど今反対側はそれだけはちょっとやったんですけど、要はここに間に入れて、でこの線が出ているっていう状態になってます。これだと失敗したってなった時でも安心。それではテールランプバンパーを外していきたいと思います。エルカチャンネル、前回取れなかったこっちのテール頑張って取りました。バンパーが取れた。エルカチャンネル。そしたらこのリフレクターなんですけど、裏側っていうか内側、爪ではまってるだけなんで、それを外したらすぐ取れます。はい、取れた。そしたらはまってたところをきれいにしてから新しいのつけてみたいと思います。配線を通す穴を開けなくちゃ。形ははまりました。で、これが元々のやつ。
今回のはクリアになってます。わかるかな、全然違いますね。よし、反対もはまりましたよ。カメラの充電がなくなりそうなので、ここで今回は切りたいと思います。じゃあ後半も俺にかかってこい。